さん時間まで風邪ひいたいね。皆様こんにちは、番匠道治と申します。波乱番匠の番匠ですね。それと楽器が2つ番匠があります。あれが番匠ですね。道治はいつまでも子供のような気持ちを保とうと、平均年齢77歳今もなくなります。その中で私が一番年上で、来月84になります。はい、ありがとうございます。私より1ヶ月先に、誰だっけ、加山雄三さんがね、病院に運ばれた加山雄三さんが、84になってます。余計なことで、この千箱、私はこの中で唯一水戸なんですよね。大熊市から歩いて10分以内のところに住んでおります。では最初、皆様ご存知、アメリカの国民だったら誰でも知ってるという You are my sunshine、 そこからお送りいたします。Tears of night, utter sleeping. Why do I hate you, my heart? When I want you, I always stay. And I have my head in the ground. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when I'm away.ちょうどその頃アメリカも大戦争をやってました。これはリンカンが率いる北軍、奴隷なんかとんでもないと、ね。ところが南部、これは綿を積むトウモロシを作るどうしても黒人というか奴隷が必要だったんですね。そこで、ちゃんちゃん、バラバラ、戦争が始まりました。ただこの戦争は最初から北軍勝ちが目に見えていたようですね。それでその時の南軍、南の方、まあ、ニューオーリンズかテネシー州かで分かりませんけど、あの辺が、中心でしょうね。南軍の方の応援歌というのがあります。これがリパブリック参加、今から演奏する、北軍南軍はね、あ、そうだ、南軍はじゃあダララン、ダンダララララン、ランラン、これが南軍だった。北軍はダンダンダランダラン、これが、ね、そうそう、北軍リンカンの方ね、途中である大変メロディーが明快なものですから、日本でもいろいろ替え歌が作られました。コマーシャルソングも作られました。今日はコマーシャルソングも一部入れまして、リパブリック参加をお聴きいただきたいと思います。はい、リパブリック参加です。カメラメーカーちゃう？あ、そうです、カメラっていうか電気メーカーですね。総合電気メーカー、はい、行きます。Thank you.
あの子の膝枕、これはあの私も楽器はね、カウボーイの始まった音楽の楽器なんですよ。アイルランドのスコットランドの楽人でもね、ケンタッキー州して、カウボーイやってたんですね、夜何にもやることがない。身近な楽器でもって、ちゃんとやり終わったのが、ブルーグラスという、ブルーグラスというその音なんですね。その、ブルーグラスの、まあ、単純明快な音楽、この代表的なものの一つやらせていただきます。あの子の膝枕だと思います。 Good night.
ある企業のコマーシャルソングを入れさせていただきました。当然お分かりですよね。その次が先ほどちょっと先に紹介しちゃいました、ストロー、ストローインなんだ、ターキーインダストロー、はい、七面鳥ですね。藁の中の七面鳥、日本名というか日本では、何でしたオクラフマミキサーという声で名前で知られています。ターキーインダストロー、はい、その方だと、今から私が歌う歌、よく知ってるよということになるかと思います。今からそうですね、自分の年プラス、80年だか覚えてやすいんですけど、93年前アメリカのブロードウェイであるミュージカルが、上演されました。ミュージカルは大したことなかったんですが、歌が大ヒットいたしました。ビング・クロスビーとかルイ・アームストロングとかですね、
日本に渡ってきました。いいものは日本に渡ってくるんですよね。それで榎本健一ご存知でしょうか。榎健喜劇俳優ですね。さんまさんとかそんなのはもう全然問題にならないくらいのナンバーワン喜劇俳優榎本健一、この人が歌って大変評判になりました。もう一人今度は正統派だけど、まあ、なったらの人は悪いけど、大変モテる歌手がいました。ディック・ミネと申します。この人も歌って、大変日本でヒットしました。ちょうど太平洋戦争の前で、どちらかというと穏やかな時期だったんですね。その、私の青空、マイブルー、あの、青空はですね、私の愛する狭いながらも楽しい我が家だよという、そんな歌手です。今日は残念な青空な、青空なんですけど、なんとなく黄砂の影響があるようですね。そればかりはどうしようもないですね。貿易じゃなくて、あれは衛生分か、分かって、まあ、カラッとしたなんか青空ではないですね。でも歌は青空で、私の青空です。日本語と英語と日本語で歌います。下手くそながら歌真似も入れてみたいと思います。When we pull in and evening night, our hands a candle light, a little white light, we light. You see a smiling face, bright face. ガラッと、今日は敬老の日かな、でなんか老人たたいてくれてもう一曲やったわけですけど、スピリッツじゃなかったなんだっけ、いやダンバイザリバーサイドゴスペルと言います。これはですね、白人は賛美歌ですよね。だけど黒人は、そんなのはよく知らない。そうしましたら、奴隷を使っている農場の親玉たちが日曜ぐらいはゆっくりしたらと調子いいもんですね。集会所に集まって神様にお祈りしなさいというところで始まった黒人の歌がこのゴスペルなんです。神に捧げる歌がいつの間にか労働歌になったりアフリカの歌になったり、ブルースになったり娯楽の歌になったり、これをゴスペルと言います。黒人の歌ですね。ダンバイザリバーサイドっていうのは1番か2番目に有名です。ダンバイザリバーサイド、川に沿ってみんなで行こうよと、戦争なんか仲良くしていこうね、戦争なんか嫌だよね、争い事は嫌だよね、
まあ、ここで言ったダンバイダーレキサイドということになるんですけどね。ダンバイダーレキサイド。じゃあ行きます。ダンバイドリバーサイド。できれば手拍子などしていただけると大変演奏しやすくなります。はい、I'm gonna lay down my burden. ダンバイドリバーサイド。ダンバイドリバーサイド。ダンバイドリバーサイド。I'm gonna lay down my burden.今度はグッとお子様向けにもなります、おじいさんの古時計、これはなんかひょろっとした男、なんだっけ、なんとか県、平井県か、あの人が日本で歌って結構、ヒットしましたね、でもイギリスかな、ね、昔からの伝えられた歌です。はい、大きなの
ではそのようにですね、ブルーグラスの代表的な歌で、マウンテンデュー、アメリカは禁酒で酒作ってもいけません、売ってもいけませんという時代があったんですね。その時の酒飲んではいけないよというのにじいさんがの大好きで、とうとう100まで来ちゃったという、まあ、コミカルソングみたいなものです。じいさんの山だった、マウンテンデュー、山の雫というのがいいんですよね、水同士の雫。うちのじいさん若い頃から酒はとっても大好きで、でもどこでも何をしてても金を持ってる。歯磨きが割りに大好きなマウンテンデュー、羽のない時はバンジョーを弾き入れ、大好きなマウンテンデュー。他の酒飲んでみんなからガンガン燃えてきて、汚い世界も綺麗に見える、不思議なマウンテンデュありがとうございました。